双子散歩です。今回は上野にやってまいりました。松坂屋上野店でのドリフターズ展。日本が誇る国民的グループザ・ドリフターズが結成60周年を迎えます。私たちと同年代以上のヴィンテージボーイズとガールズがたくさん来ていました。みんな若く輝いてる。新井中さんも懐かしい。私たちも一気に子供に戻りました。そして志村けんさんのバカ殿、ほんとお会いしたことないけど本人みたいですね。実際にお会いしたような気持ちになりました。よくできてますよね。こちらは私たちの大好きな加トちゃんコーナーです。加トちゃんのグッズがたくさんありました。こちらは雷様のフォトコーナーです。お茶の間に爆笑を巻き起こした伝説の2本指加トちゃんのギャグ、ペですね。ご本人から直接型取りをして、その復元像を公開されています。これは本当に神のペです。私たちはその神のペと記念にパチリです。そしてこちらは5人と一緒に写真を撮れる特別なフォトスポットです。はい、6人目のメンバーです。ドリフ商店はここでしか手に入らないイベント限定グッズがご紹介されていました。この昭和の世界観もいいな。購入予定は全くなかったんだけど、なんだかとっても欲しくなりました。バカ殿の面は気になるな。そしてお土産になるお菓子なんかもありますね。変なおじさんも気になる。こちらは加トちゃんのポーチ、これも気になるな。ちょっとだけよのポーズですね。かわいいな。こちらは私たちの大好きなちびまる子ちゃんとのコラボグッズです。予定はなかったんだけど少し購入したので後ほどご紹介します。久しぶりに訪れた聚楽です。ファミレスの先駆けなんじゃないでしょうか。素晴らしくいろんなジャンルのお料理がありますね。今回こちらでは100周年記念のメニューがあるということで訪れてみました。大正時代のレトロ洋食を現代風にアレンジした100周年記念の一つのメニューです。お腹が空いてたので絶対に食べられるなと思ってオーダーしてみたんですけど
見ただけでもうお腹いっぱいになってしまった私たちです。久しぶりの揚げ物オンパレードです。一番人気のメニューにしてみました。コロッケ、イカゲソフライ、ポテトサラダの3つの味が楽しめるお手軽ランチというふうに書いてありました。イカに代わってハムカツと照り焼きチキン、温泉卵を追加した贅沢な合い盛りにしてあります。お手軽でもないような気はしましたが、これは男性とか胃袋に自信のある方がチャレンジしてみるメニューかもしれません。大正13年3月10日、東京神田須田町の一角に、新潟出身の青年が一軒の民衆食堂を開いた須田町食堂だったそうです。100年前を想像しながらいただきました。ごちそうさまでした。でもさすがにもう年齢的にもがっつりは無理かな。購入品のご紹介です。まずはドロップです。5つの味ですね。缶を集めているので、中身を食べた後も大切に缶を取っておきます。マスキングテープ、こちらも5人の顔がイラストになっていますね。そして私たちの大好きなちびまる子ちゃんとのコラボグッズです。こちらのボールペンもやはり5人の顔のイラスト、そしてちびまる子ちゃんが描かれていますね。クリアファイルもです。記念になりますね。こちらもちびまる子ちゃんとのコラボのメモ帳です。文房具女子なので、私たちは結構こういうの好きなんですよね。ついつい購入してしまいました。最後にプリントせんべいです。中身は差し上げるものなので確認はできなくてご紹介できなかったのでごめんなさい。蝶さんが見た目でスカウトしたっていうだけあって、それぞれが個性的で親しみやすいキャラクターだったんだなって改めて似顔絵を見て感じました。懐かしさでいっぱいでほろっと涙が出そうになるくらい素敵なドリフターズ展でした。最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。また次の動画でお会いしましょう。